高坂桐乃です。今日は街遊び期間中の特別企画ということで、私、高坂桐乃がロープウェイ下り便のナレーションで観光ガイドをさせてもらうことになりました。短い時間ですが、徳島の魅力を伝えられるように精一杯頑張りますので、皆さん最後までよろしくお願いします。ロープウェイは美山頂上に別れを告げて、阿波踊り会館5階の山麓駅まで下っていきます。みんな山頂に忘れ物とかしてないよね。せっかく買ったグッズとか忘れないでね。そして山頂からの眺めをお楽しみいただけましたか？水の都と書いて水都の名にふさわしい景色、今度は地上でも楽しんでみて。その地上にある阿波踊り会館や徳島市街各所では5月3日から5日の3日間、記念すべき第10回目の街遊びが開催中。街遊び超最高だよね。アニメ、ゲーム、漫画、小説、至る所に私の大好きなものが溢れてて、なんかもうパラダイス、楽園、むしろ理想郷って感じ。徳島の人マジ羨ましいって、このテンションだとかなりしちゃうかな。とにかくいろんな催し物があるから、皆さんぜひ楽しんでくださいね。徳島市は市制が敷かれて120年以上の歴史があるの。かつては全国10位の人口の大都市で、当時の人口はおよそ6万人、現在の人口は約26万人。町のほぼ中央に見える丸い山が有名な城山です。約400年前に蜂須賀家政公が藩主としてこの地に来て以来、300年間阿波と淡路を治めたの。徳島城があった場所は今は徳島城表御殿の庭園があるよ。あと表御殿に隣接している書院造りの建物が徳島城博物館。ここには阿波藩と蜂須賀家に関する文化財資料を展示してるんだ。城山のふもと手前に見えるのが JR 徳島駅で、地上18階建てのホテル、専門店街との複合施設で、週末はたくさんの人が買い物を楽しんだりしてるよ。徳島市街の中心を流れている川は新町川。新町川一帯は水際公園として人々の憩いの場となっています。いやー、徳島マジすごいよね。歴史と伝統がいっぱいあって、いろいろなものを大事に守りながら、徳島 LED アートフェスティバルとかアワコンみたいな新しいことにもチャレンジしてて、街全体が古き良きものと新しいもののコラボレーションって感じ。ほんと私が住んでる千葉も負けてらんないな。なんて言ってたら、もう間もなく山麓駅に到着の時間になりました。お降りの際はお足元にご注意ください。本日は美山ロープウェイをご利用いただき誠にありがと